佢哋代表我哋嘅係 Extra 嘅悸動啊！咁跟住咧，下一隊會係 Wildwisher，佢哋係一個5個人組成嘅 Puroseki cosplay 跳舞團體。咁佢哋會翻跳咧5首 Wonderland Showtime 咧有代表性嘅歌曲，希望咧用最精彩嘅舞台令大家露出最燦爛嘅笑容啊！大家準備好未？有少尷尬添，大家準備好未啊？OK，let's go！とりあえず出発しようノープランで。ちょっと待って出発進行。ちょっと待ってって旅自宅くらいさせろ。じゃあ持ち込みです始めます。まずは基本のパスポート持った着替え忘れた。モバイルバッテリー持った心としは持った。仲間がいて私がいる思考普通じゃない誰のことかな。僕らには不可能可能にされる涙があるさ。カリカリあんな8時も9時も19番台君の笑顔も
さんこんにちは。私たちはワイドウィッシュです。よろしくお願いします。大家好，我係神港兩位嘅千兒。我係 M 位嘅 Kaguna，我係天馬思位嘅樹樹，我係鏡音評委嘅西蘭花，我係 Nene 位嘅 Lily。係多謝所有觀眾抽時間過嚟睇我哋表演啦，同埋多謝主辦方俾一次上台嘅機會我哋。跟住接下嚟我哋仲有兩首歌，希望大家睇得開心啦。そうにならない僕はしもままならない冷めた冗談ただ混ぜ合わしたさもそんな人生さ食い違いののみなりもいつもいつまでに脱ぎしょうかそうかこれもしょうもないなたまたま始まりに飲んで中へ怖いな放り込んで生活の計画は全部なくなりだける明日が溢れて白目のままに夢なんて将来の成功が全部なくなりだける僕の扉で散らかしてドロドロになり動かしてそれでみんなが目覚め出して
好多謝 Wow Wish 啊！啱啱最後嗰首歌咧，唔知大家有冇毛管到？因為我係有㗎。咁暴露年齡系列啦，呢個係中學嘅時候聽嘅音樂。